れてここを。キース、あなたたちを見捨てて逃げろっていうの？私はもうダメです。姫様たちは一度引き。だけどキース、姫様が生きていてくれるなら、このキース、レスター殿、みんなを。キース、カルザスに栄光あれ。この。ごめんなさいキースさん。おそらくエグベルトの目的はあなたを捕らえ魔剣の封印を解かせることです。さあ、私が裏口まで守ります。急い。ジェシカさんも脱出の準備を。あなたがいなければ私たち光の末裔は拠り所を失います。そうですか。さあリオナ、時間がありません。急ぎ。はい。みんな私のために戦っている。みんなのためにも捕まるわけにはいかないわ。このままじゃ収まらねえ。キースの敵歌。さすがはお日様。こちらの目的を気づかれたか。ここは裏口へ先回りした方がいいのか。焦るなエルヴィン。戦局を見定めることも必要だ。そうだな。
精鋭部隊をうまく使ってリアナを止めるか。邪魔をするなシェリー。いやよ、ここは絶対引かない。傷を癒したまえ。リアナが逃げようとしているぜ。逃がしたやべえ、急いで追おう。ショックもキースを悪く思わない。いいわね。力がみなぎってくる。ここをお前らの墓場にしてやる。
耐えられるか。お前らの進軍をここで止めてやる。これで終わりだ。勉強した甲斐があったかな。俺は強くならなきゃいけねえんだ。